車のブレーキ異音、それは命に関わる警告です。摩耗したパッドやローターは重大な事故を引き起こします。しかし適切な交換であなたの車は再び安全に。異音を無視せずすぐに点検を。放置は危険です。大切な家族のためにブレーキ点検を怠らないでください。